皆さんこんにちは、マダルグルイシです。では今回は帝徳の決断3パープキットセガサターン版霊帝機械戦やり直しのやり直しプレイ続けやっていきたいと思います。まあ、失敗を重ねた、まあ、戦君としてですね、戦艦ヤマト、武蔵、長門のいる、まあ、強力な戦艦部隊の司令に一番帝国の中で攻撃戦のパラメーターが強い原さんに指揮を取ってもらうという、まあ大幅な人事の変更を行って、ここまでのところ、まあいくつかの艦隊、いくつかの戦艦を失いながらもですね、なんとかアメリカ軍の空母機動部隊、これの撃退に成功しているというところです。まだまだね、アメリカ軍戦力残している状態ですので、今回はその続きとして、アメリカ軍の機動部隊を徹底的に駆逐していきたいと思います。一方で、戦艦ヤマト武蔵もそれなりにダメージを負ってきてますので、撃沈されないようにしっかり気をつけましょう。では、時間を進めていきます。今ね、建材として使える艦隊は、先ほどご覧いただいた第2艦隊、戦艦ヤマト武蔵長門の部隊と、あとは草加仁一さんが指揮している、まあ、空母機動部隊と。いうところですね。正規空母追核を要するこの艦隊です。そして今ですね、マニラの方には第3艦隊、ここはもともと戦艦コンゴーがいたところなんですけども、コンゴー春菜は撃沈されてしまって、巡洋艦3、駆逐艦4という編成になってますけども、これをこの後ですね、レイテに戻して陸戦隊を下ろしたいと思います。では時間を進めていきましょう。まあ、しっかり陸戦隊をレイテに下ろして補充して万全を期したいというところですね。では先ほどご紹介した第6艦隊ですね、その艦載機を使ってレイテに上陸している敵部隊ですね。これを空撃で排除しておきたいと思います。これでしっかり残っているレイテに上陸してきた陸戦隊、敵部隊11、これを排除できれば、またね、レイテの防衛というものが一歩近づいてくるかなと思います。まあ、しっかりね、撃破していきましょう、敵部隊を。はい、確実に敵陸戦隊を消耗させてますね。この調子でいきます。あとは周辺に展開している敵艦隊ですね。残っている空母も漏れなく仕留めておきたいなというふうには思っています。その草加さんの第6艦隊に敵航空隊。ちょっとこれは初めて空襲を受けますね。しかも敵は137機の航空機か。ちょっとこれだと随格含め戦艦に、まあ、これは航空戦艦になりますけども、まあ、航空戦艦と空母を守りきれるかちょっと心配ですね。空母ダメージ出ましたけども、なんとか残りましたので、まあ、虎の子の随格を撃沈されるわけにはいかないので、急いで退避しましょう。草加さんの機動部隊はマニラに全力退避。まあ本当はここもですね、陸戦隊を積んでいるので、陸戦隊をレイテに下ろしたかったんですけども、まあその余裕なしということでマニラに戻ります。で、そろそろ硫黄島あたりにもですね、攻撃機、航空兵力を配備しておきたいと思います。まあ数があるかといえばもちろんあるんですけどね。まあ今は飛燕とか、まあドンリューとか、まあ、いわゆる戦闘機が中心なんですけども、これ一部を攻撃機関係に変更しておきます。台湾の基地航空隊で敵部隊攻撃しておきましょう。前期200機ですね。出撃です。今回は一式立航の数だいぶすり減ってきてますけども、冷戦52型を、まあ、フルで護衛としてつけての出撃になります。これで敵艦隊をね、撃滅しておきましょう。
敵は駆逐艦6なんでね、問題なく撃破できるかなと思います。はい。駆逐艦1隻取り逃してますが、第7艦隊。これもともと軽空母6隻いた艦隊ですね。輸送船もろともほぼ排除したと。まあ、無力化できたと言えると思います。ここからレイテの近くにいる、まあ今確認できている艦隊も含めてですね、仕留めにかかりたいと思います。さらに敵艦隊発見。どっちを先に狙うかっていうのはちょっと考えたいですね、しっかり。今ここにいるのがですね、高尾、つまり台湾の基地航空隊で攻撃した残り駆逐艦1の艦隊なので、これは無視できると思います。ではなくて、レイテにいる艦隊か、それかレイテ沖にいる艦隊か。まあ、レイテにいる艦隊からですかね。順番で言うとね。数ちょっと不明ですけど、攻撃していきましょう。まあ、ここも全力攻撃でいきます。全204機。これも4つの航空隊に分けて、攻撃を仕掛けていきましょう。マニラの基地航空隊はですね、護衛機こそ、航続距離の少ない、まあ、飛燕なんかが中心になってるんですけど、それ以外はね、充実してますからね。さあ、ここに機動部隊いましたね。インディペンデンスがいるようです。これ撃沈しておきましょう。まあ、その他駆逐艦が残っているかな、護衛で、というところですかね。まあ、インディペンデンス撃沈できれば、まあ、ここの艦隊も無力化できそうですね。残っているのはこの空母1ですね。早速じゃあ進めていきましょう。まあ、狙いはあくまでも敵空母ということになると思います。では敵の直縁を叩き落として空母に直接攻撃仕掛けていきます。インディペンデンスは軽空母ですよね。そうですね。軽空母ですね。はい。敵空母。まあ、軽空母ですが、これ撃沈して、随伴していた巡洋艦1隻、駆逐艦2隻も撃沈してます。まあ、第3艦隊、ハルゼーの部隊も、事実上、無力化できたのかな、というふうに思いますね。140機攻撃機を出してきていた敵空母。これの捜索に専念しましょう。ペリューが、まあ残念ながら落とされてしまいましたね。まあ実は裏でですね、ペリューに関しては、メナードの基地航空隊なんかを敵艦隊の迎撃戦ではなくて、ペリューの防衛戦で投入したりしたんですけども、まあそれでもペリリュー持たなかったですね。このペリリューが落とされたことによってですね、ウェバーク、ラバウル、このあたりが、まあ、孤立してしまうので、ウェバーク、ラバウルのね、防衛がまた一段と難しくなるのかなっていう感じがちょっとしますね。さあ、ダバオの基地航空隊ですね。敵艦隊。まあ、ちょっとこれ編成が不明なものを新しく見つけてるので、ここに攻撃仕掛けていきましょう。全115機ですね。攻撃機のみの出撃になりますが、まあ、なんとかね、ここ戦果を期待したいなということで、出撃させましょう。115機なので、まあ、2つの部隊に分けます。まあ、できれば敵の空母であってほしいなと。いう思いはありますね。直縁機74なので敵の空母であることは間違いがなさそうですね。ホーネット。まあ、これ正規空母ですね。ワスプ。これも正規空母ですね。正規空母に、護衛空母にというこの艦隊というのが第二艦隊ですね。この第二艦隊と、あと戦艦6隻からなるアメリカ軍の戦艦艦隊。この2つの艦隊を叩き落とすことができれば、レイテの防衛は現実的に可能かなと思います。はい。まあ、先ほどペリリューのね、陥落というのをご覧いただきましたけども、今回、ウェワクも、まあ、ご覧のような形で陥落と
ということになりました。まあ残念ですね。もうこうなるとラバウル、トラックも危なくなってきたなというのが、現実感として出てきてしまいましたね。まあ、ここでラバール見捨てて航空機を引き上げるというのも、まあちょっと考えた方がいいかもしれないですね。さあ、では、ヤマト、ムサシ、ナガトですけども、ホーネット、ワスプのいる空母機動部隊に直接砲撃戦ができる場所に今展開中なので、これ一気に空母仕留めにかかりましょう。敵艦隊の大部分は撤退行動に入っているように見えるので、まあ、この、ワスプであり、ホーネットでありというところを仕留めることができればですね、まあ、現実的なところとして、防衛ができると言えるところまで来たと言えると思いますので、まあ、しっかりね、狙っていきます。ワスプ、撃沈です。あと、ホーネットも狙っていきます。まあ、逃がさんぞと。ということで、追っていきましょう。いや、射程が長いのは嬉しいですね。では、ヤマト、ムサシ、ナガトですけども、なんとかレイテに入りましたので、レイテで陸戦隊を下ろしてですね、もうちょっと本当にヤマト、ムサシも危ないので、一度、マニラに退避します。あとは周辺の基地航空隊でなんとかね、敵を撃退してもらいたいというふうに思います。では、マニラの基地航空隊ですね。全340機。まあ、だいぶマニラは増強が進んでいるので、まあ安心して見てられる数出せるので、まあ、敵艦隊ね、だいぶ撤退行動に移ってしまってロストしている状態なんですけども、敵直撃機58機のいる、これ空母部隊間違いないですね。これに攻撃しかけましょう。ヤマト、ムサシは、まあ今ね、航空機が出撃したマニラに戻ってもらうと。まあそういう算段になってます。そうですね、空母3隻いると見て良さそうです。なので、ここ直縁機が今、ちょうど雲で隠れてるのか。これ、ホーネットだと思いますね。このホーネットをね、狙っていきたいと思います。直縁機叩き落としましたね。では、ホーネットに攻撃仕掛けていきましょう。撃沈させたいところですね。ホーネット、撃沈です。アメリカ軍正式に撤退を開始したようです。ここにいるのがおそらく戦艦の部隊だと思うんですけども、この戦艦の部隊ももう離れていってますね。追撃しておきましょう。ウェストバージニア撃沈してます。メリーランド撃沈してます。テネシーも撃沈してます。これで戦艦6隻いたものうち、3隻は撃沈して、しかも塚原さんが、大将に昇進しましたね。はい、塚原さんですね、大将に昇進したと同時に、敵艦隊の戦艦3隻撃沈しています。アメリカ軍の第2艦隊ですね、軽空母カウンペンスがいたところですけども、これ壊滅させています。マンダレーがアメリカ軍に攻略されました。まあ、ここは本当に航空機を根こそぎ引き抜いたので、そろそろラングーン、バンコク、あとはハノイあたりには航空隊戻した方が良さそうですかね。お、小磯内閣が辞職ですね、これは。ラバールはですね、もう残念ながら、もう補給もできない、完全に孤立した場所になってますので、もう放置するしか、残念ながらないですね。はい。
なんとかレイテの防衛戦には成功しました。レイテ沖海戦いかがでしたでしょうか。まあ、やり直しにやり直しを重ねて、皆さんのね、アドバイスとか、助言とかいただきながら、なんとか、レイテをね、目標期日まで守り抜くことができたのかなと思います。今回はこのまま作戦を続けていきたいと思うんですが、長くなりましたので、一旦終わりにしてですね、その様子はまた次回、お届けしていきたいと思います。